鳥取県の倉吉、鳥取と山陽地区東部の、姫路、明石、神戸、大阪といった都市を結ぶ、引用連絡特急、スーパーハクト。そのスーパーハクトの使用車両、HOT7000 系機動車を保有し、地図から上郡の区間を運用する第三セクター、地図急行が、4年後あたりにスーパーハクト向けに新型車両を導入することを明かしたよ。導入予定の新型車両は一応、タバマイの HC85 系でも採用された実績のあるハイブリッド方式も視野に入れていて、現在、ハイブリッド方式で時速130キロを出して、東海道線の新快速から逃げ切れるような設計のものを開発中とのことだよ。ただ時速130キロを出すとなるとかなり環境に負荷がかかるため、環境への負荷を減らしつつどれだけ速度を上げれるかが、開発のポイントとなっていきそうだよ。現在スーパーハクトとして使用されている HOT7000 系機動車は、すでに製造から30年が経過していて、更新工事を行っているものの、経年劣化がまあまあ激しいよ。そのため少し前から新型車両導入が言われていたけど、今回の発表で導入が明らかとなったよ。また、今回の新型車両導入を決定した理由に一つに、コロナ禍が明けたことで、経営が黒字に戻ったというのもあるよ。1990年代ぶりに導入されるスーパーハクトの新型車両、現在はまだ詳細が発表されていないけど、この新型がいつ頃に営業を開始するのか、HOT7000 系でも採用されていた振り子は採用されるのかなど、今後の発表に期待が高まるよ。